行くぞ。よしよし。縄張りを守っておるのだな。ういやつめ。縄張りを守っておるのだな。商人たちが夜に川のほとりでカッパに襲われたと言っとるぞ。昔語りに出てくる緑のあやかしか。はっ、どうせ亀と見間違えたんだろう。あの目は芯から怯えとったように見えたがな。遊びたいのか。